い、皆さんおはようございます。ショウです。いや暗いですねってことで、今日はなんと鈴鹿サーキットで行われる忍者戦オーナーズミーティングっていうやつかなに参加するためにちょっと朝早く出ております。で、今回の鈴鹿サーキットで開催するミーティングなんですけど、ちょうど、YZFR ミーティングやら CBR ニダボニミーティングやらもうあるみたいで、でちょうど一緒になるんかな確か、うん。でまあ同時にやるって感じで、で鈴鹿サーキットでなんかパレードランもするみたいですし、あとなんか出店やったりとか、メーカーのなんか出店やったりとか、あと何やったっけな、あそうや、全日本ロードレースもあるみたいで、でそのロードレースでは鈴鹿の8体で活躍された方々たちがレースで参戦するっていう形やったんか、うん、形かな、うん、まあちょっとあんまり詳しいことは分かんないですけど、まあその完成チケットも含めて3500円で入場できるんかな。であとなんか契約書みたいなものもなんかあるんですけど、鈴鹿サーキットのそれもなんかないとなんか入れないみたいで、うん。まあてことで、まあ今回はそのまあ人生初かな、うん、人生初となるオーナーズミーティングに参加していきたいと思います。いや楽しみですね、ほんまに。でこの主催者のA チャンネルのりょうさんっていう方がおられるんですけど、その方がメインとして動いていくっていうか、まあその人が主催するミーティングなんで、でその方は以前自分の納車動画にもちょっとお声かけさせていただいてもらって、お祝いの言葉を、でまあちょっとお世話になった方でもあるんでまあ、まだ実際ちょっと会ったことはないんで、まあ、自分もちょっと楽しみですけど、いやー一人で行くの初めてなんでちょっと不安ですけど、まあゆっくり焦らずに、まあ、安全に行きたいと思いますってことなんで、ちょっとまあ鈴鹿サーキット着くまでにまた動画撮りたいと思います。
この後ハレード空港の特典説明をさせていただきますので、青と白の受付テントの近くまでお集まりいただきますようにお願いいたします。YouTube のレビューで結構はなんか評価あります。で、タナックス様からですね、相当今回協力いただきまして、何やったっけこれ、皆さんのこのシート、はい、バックですね、タンデムシートにつけるやつですね。なんかフィンが2つついてるんで人間に似合うんじゃないでしょうか。フィールドシートバックの一番でかいやつですね。このまま持って帰っていただくのもよし、諦めて直送でもよし、ご覧の人は言ってくださいですね。まあまあ重いです。続きまして、タラック様からですね、これ何でしょう、ヒップウエストポーチですね。はい、ウエストポーチが、こっちがホルスターバッグ、ウエストポーチが2つ、はい、で、ホルスターバッグですね。なんか太ももにつけるバッグが1つ、はい、で、ですね、まさかのサインハウスさんといえばビーコムなんですけど、この場でおったら怒られるんですけど、なんとヘッドライトバルブをもらいまして、はい、ただですね、これ新型で、定価で2万ぐらいするまあまあいいやつです。ここからはゴールデンミタッチに、はい、また勝ちたいなと思いますんで、買ったら買ってください。よしくんカワサキのオフィシャルの、帽子もあります。はい、僕が個人的に欲しいこのタナックスのシェルシートバッグ MT をかけて、皆さんじゃんけんをしましょう。じゃあまたよろしく。そういうの苦手なんですよ、すみません。じゃあ早速いきます。いきます。え、聖書はグー、あ、じゃんけんぽい。じゃあお三方でいきましょう。いきます、せーの、最初はグー、あ、じゃんけんほい。あ、最初はグー、あ、じゃんけんほい。じゃあ本当の決勝戦いきましょう。せーの、最初はグー、あ、じゃんけんほい。こちらにも会いにお願いします。帰りますか。いや、楽しかったな。はい、
今回は忍者生のオーナーズミーティング、あと YZF-CBR、鈴木の刀のミーティングがありました。いやー面白かったですね。今日はいつも動画見てくださってるあの視聴者の方にも会えましたし、であといつもお世話になってる A チャンネルのりょうさんにも生で会えてよかったです。本当にいやほんまにいい人でした。いろいろ話は聞いてみたんですけど、ちゃんと自分の動画も最初のまあ自分が忍者1000をあれ購入した時から結構見てくださってるみたいで、いや嬉しい限りです本当に。でなんか自分のチャンネルの宣伝もしてくださっとったみたいで、で、まあ今は動画は撮ってないかもしれないですけど、あの三立さんっていう方もいまして、よく A チャンネルのりょうさんと絡みがある方で、まあその方もあれ結構面白い方で、いやいろいろとあのちょっと元ブログの話も少しできたんで、いろいろとためになることも聞けましたし、本当にありがたいですね。で出店ブースもいろいろありましたし、何だっけな、アクリルポイントさんとか、なんかいろいろとご協力してくださったところが多くて、いやいろいろ出店ブースも見れてよかったですね。やっぱで今日は全日本ロードレースは予選やったんで、まあ自分はあのミーティングの方優先的な感じで楽しんでましたね。で明日が決勝らしいですね、全日本ロードレースの。おおさあ R1 か、えらいカットバスな。であとなんか他にも、まあ自分と同じように元ブロガーさんも何人か来とったみたいで、まあどういう元ブロガーさん来とったかまではちょっと把握できないんですけど、まあその方たちの動画も、まあ A チャンネルのりょうさんが多分宣伝してくれとるはずだと思うんで、まあまた自分もちょっと動画拝見させていただこうかなとは思ってるんですけど、まあそちらの方もまた動画アップされたらぜひ見てみてください。あと A チャンネルのりょうさんの、YouTube チャンネルの方もまで概要欄の方に貼っておきますので、ぜひ見てみてください。じゃあではあとは安全に帰りたいと思います。じゃあではでは、ご視聴ありがとうございました。Twitter や Instagram もやっておりますので、ぜひフォローお願いします。であと自分のチャンネル登録と、A チャンネルのりょうさんのチャンネル登録もよろしくお願いいたします。ではまた。